ドジャースはワイルドカード初戦を5本塁打で快勝。大谷翔平は先頭で 100.4 無負を右翼上、打球速度 117.7 無負、角度21度、6回はスイーパーを捉え 113.5 無負、34度で最長タイ454フィート、対レッツ打率120という苦手を球種に応じた角度設計とゾーン見極めで上書きしました。日本選手の PS1 試合2発は松井秀喜。2004年以来、先発スネルも7回2失点で土台を提供。投打の再現性が次戦の配球を揺らします。続きは大谷ラブ PS 特集で